次のライブの衣装、どんなデザインにしよう。可愛く、いや、かっこよく？もう少しで形にできそうなのに、考えつかないよ。お？メッセージが来た。誰だろう？こんばんは。小鳥ちゃん、起きてる？もし起きてたら、お話ししない？チカちゃんだ。こんばんは。起きてるよ。お話ししよう。そうしっと。少し休憩しよう。何も思いつかないときは、楽しいことで頭をリセット。だよね。小鳥ちゃんも次のライブのことで悩んでるの？うん、衣装のデザインどうしようってずっと考えてるんだけど。そうなんだ。小鳥ちゃんは衣装で、私は新曲の歌詞。お互い大変だね。このままじゃライブに間に合わないかもしれないよ。なんとかしてアイディアを出さないと。ねえ、小鳥ちゃん。考えるのは大事だけど、考えすぎるのは良くないと思うんだよ。特に部屋にこもって悩むのは。え？うん。だからね、気分転換にお出かけをしよう。お買い物したり、美味しいもの食べたりして。リフレッシュだよ。お出かけ、そうだよね。リセットするときは思いっきり。そうすればきっといいアイディアが浮かぶはず。うん、一緒にお出かけしよう。小鳥ちゃん、小鳥ちゃん、あーして。あーん、おいしい。いちごの爽やかさとチーズアイスの濃厚な甘さが絡み合って、はぁ、あ、幸せ。いっぱいお買い物して、こんなに美味しいパフェも食べて、あー楽しい。世の中こんなに楽しいことがあっていいのかな。次はどこに行く？近くにショッピングモールがあるから、そこに行ってみようか。行く。東京のお店にならあるかな。この前雑誌でね、次のライブやるときに使いたいなって思ったリップが。デザイン、まだ何もアイディア湧いてこない。どうしよう。お困りのご様子ですね。わあ、せつなちゃん、どうしてここに？買い物をしていたら、このお店の窓からお二人の姿が見えたので、声をかけさせていただきました。お久しぶりですね、小鳥さん、チカさん。久しぶり。元気だった？はい。お二人は浮かない表情をされていましたね。一体どうされたんですか？実はアイディアが出ず行き詰まっている、そういうことでしたか。そうなんだよ。考えれば考えるほど深みにはまっていく感があるというか。こうしてリフレッシュも兼ねてチカちゃんとお出かけしてたんだけど、
なかなかアイディアが湧かなくて。なるほど。一つ私に考えがあるのですが、ご提案させていただいてもよろしいでしょうか。え、アイディアが思いつく方法？何何？その方法とはズバリイメージチェンジ、イメチェンです。イメチェン？髪型や服装を変えてみるってこと？それもいいですが、外見ではなく中身、性格を変えてみましょう。いつもと違う自分になるんです。いつもと違う自分を意識して行動し、あらゆる物事を普段と違う視点で見て感じる。きっと歌詞や衣装のインスピレーションが湧いてくるはずです。なるほど。アニメや小説でも登場人物が豹変する展開は、視聴者や読者に驚きを与えるだけでなく、そのキャラクターの魅力を2倍3倍に引き上げるんです。かくいう私もそれで何度キャラクターたちに心を乱されたことか。今期のアニメでも主人公の相棒が豹変する話をちょうど昨日放送して。ちょっと声が大きすぎるんじゃない？あ、すみません。え、こんにちは。こんな場所でもきちんと主を出迎えるとは、利口になったわね、可愛いリトルデーモンたち。マキちゃん、それにしずくちゃんとよしこちゃんまで、3人ともどうしたの？今日は堕天使ヨハネ様の写真撮影に同行させてもらったんです。いずれ魔界の王として君臨するとき、ヨハネが地上で成した武勇を証明するものが必要でしょ。だから地上を征服していく様を記録に残しているの。ただのコスプレ撮影会よ。撮影が一段落したので休憩しようとこちらのお店に入ったら、小鳥さんたちを見つけたんです。皆さんも一緒にお茶をされていたんですか？それもあるんだけど。はあ？イメチェン？そうです。仲間たちと共にさらなる高みへ至るため、インスピレーションを求めてイメチェンするのです。イメチェンですか。なるほど、いいかもしれませんね。私も演劇部でいろいろな役に挑戦させてもらったおかげで表現の引き出しを増やせましたから。まあ確かに、なりきりが表現力というか再現力というか、そういう力を引き上げるっていうのはあるかもしれないけど。ちょっと、なんでこっち見るのよ。いつもと違う私ってなんだろう。めちゃくちゃネガティブ思考とか、みかん嫌いになっちゃうとか。でもこれは嘘でもなりたくないな。私の印象を言わせていただくと、普段のちかさんは明るく元気いっぱい、小鳥さんはおっとりとしていて優しいという感じですね。これとは違う性格、普段からは想像できない真逆の言動。そうですね、ちょい悪系なんてどうでしょうか。ちょい悪、面白そう。ちょい悪ってあれだよね、裾の長い制服とかキラッキラのスーツとか着て、サングラスかけて周りをギロみたいな。なんか想像つかない。あ、でもキラキラのスーツはスクールアイドルの衣装みたいで興味あるかも。真面目に考えないでよ、小鳥。刹那もチカも、まさか本気でやるつもりじゃないでしょうね。本気に決まっているじゃないですか。このイメチェン計画にはアクアとミューズの命運がかかっているのですよ。遊びで提案なんかするわけありません。
ツナちゃん、ありがとう。私やってみるよ。そして必ずすごい歌詞を書いてみせる。私も不安はあるけど頑張るね。ミューズのみんなと素敵なライブをするために必ずこのイメチェンで衣装のアイディアをつかむよ。チカさん、小鳥さん、はあ、なんて美しいんでしょう。お二人の目の奥には今熱くまばゆい希望の炎が燃え盛っている。決めました。私もやります。私もお二人と一緒にスクールアイドルとしてさらなる高みを目指すためイメチェン計画に参加します。何やらすごいことが始まりそうですね。よくわかんないけど無駄に熱いことになっているのはわかるわ。もうお願いだからうちの小鳥に変なこと吹き込まないでよ。なんで私たちまで一緒に行かなきゃならないのよ。マキさんたちには私たちが見事ちょいワルを極める瞬間を見届けてもらいたいのです。ちょいワルを目指すならやっぱり悪いことをするんだよね。小さい頃は悪いことすると地獄に落ちるぞってミトネに脅かされたっけ。地獄のことならこのヨハネにお聞きなさい。魔道の果てはヨハネの領域。リトルデーモンのあなたたちにとって楽園とたがわぬ居心地よ。安心して落ちなさい。そういうファンタジーじみた設定は今いらないから。設定言うな。ヨハネは正真正銘天界生まれ魔界育ちの堕天使なんだから。ヨシコさんの提案はまた今度時間ができたらということにして他の方法を考えましょう。さらっと流すな。あなたたちリトルデーモンのくせに主に対してその態度、いつか絶対泣いて謝らせてやるんだから。悪いこと悪いこと、ミトネーの靴下を隠す。それはお姉さんがいないとできませんね。練習をサボる。自分がライブを控えた身だって分かってる？ありえないでしょ、そんなの。お菓子を山ほど食べるなんてどうかな。お菓子いいですね。ライブ前の大事な時期に体重管理も栄養バランスも完全無視してお菓子をたくさん食べる。これでいきましょう。よいしょっと。買ってきたお菓子はこれで全部ですね。チーズケーキも買っちゃった。えへ。準備万端。立派なちょいワル目指していただきまーす。はい。チカさん、そんなに叩いたら中のポテトチップスが粉々になってしまいますよ。粉々にしてるんだよ。これをこうしてふふ。一回やってみたかったんだよね。ポテチを粉々にして袋から飲むみたいに食べるの。綺麗な焼き目のチーズケーキ。お行儀が悪いけど手づかみで食べちゃう。大胆ね小鳥。理性のタガを率先して外すその潔さ、見事だわ。ヨハネも負けていられないわね。両手食いよ。これは何のお菓子？わあ、懐かしい。
これ、中に入っている粉と水を混ぜるとガムみたいに伸びるんですよ。子供の頃に食べたことあります。やってみましょう。ちょっと待って、なんで全部開けてるのよ。一袋でいいでしょ。違う味の粉を混ぜたり調味料を入れてみたりしてオリジナルの味を作ると面白いですよ。何か味を足せるものは、あ、ラー油がありますね。なんでお菓子を買いに行ったのにラー油なんか買ってるのよ。一度にこれほどお菓子を食べたのは久しぶりです。お腹いっぱい。さすがのヨハネもちょっと限界かも。口の中が変、甘くて辛くてビリビリする。大満足でしたね。本当に楽しかった。楽しかったじゃないよ。ちょいワルとはほど遠い、ただのお菓子パーティーだったよ。まあ普段できない食べ方なんかもできましたし、これはこれでいい経験になったのではないでしょうか。あんな風にチーズケーキ食べたの初めてだったよ。フォークで食べるのとは違うドキドキがあったっていうか。ああいう食べ方は今回限りにした方がいいわよ。行儀が悪いのは本当なんだし。次は何をすればいいのでしょう。悪いことというと他には。このヨハネがリトルデーモンとしての正しい振る舞いをレクチャーしてあげるわ。これであなたたちもプラチナリトルデーモンに昇格よ。そういうの本当にいいから、変な肩書きつけないでよ。変って言うな。皆さん、まだちょいワル計画は始まったばかりです。気合を入れて次のステップに進みましょう。何をするかもう決めてあるの？はい、ちょいワル計画第2段階、他人のバイクで街を爆走です。バイク？私たち免許持ってないけど。それだけじゃないわよ。他人のってまさか盗むの？いくらなんでもそれはやりすぎよ。ご心配なく。盗むわけでもないし、免許がなくても問題ありません。乗るのはこちらです。これは自転車？はい、レンタルサイクル店から借りてきました。これで街を思う存分走り回りましょう。つまり他人のバイクっていうのはレンタルサイクル店の自転車ってこと？紛らわしい言い方しないでよ。もう。お菓子いっぱい食べた後だからちょうどいいね。移動も楽ちんだしね。よし、これで街を爆走だ。危ないですから、もうちょっと端に。わあ、ごめん。ねえ見て、あそこの電線、鳩が止まってる。ほんとだ、2羽いますね。つがいでしょうか。ところで私たち、どこに向かってるの？目的地はありません。強いて言えば、心の望むまま風に流された先が目的地です。何にも縛られず自由に行けるところまで行くのもちょいワル道だよ。なんだかかっこいいね。
風の吹くまま好きなところへって感じかな。はあ、確かに風に身を委ねるのは心地いいですね。こうして自転車を漕いでいるとまるで自分も風になったような気分になりますね。とても静かで穏やかな気持ち。何者にもとらわれず自由に好きなところへ行く究極の自由。ちょいワルとは風になるということなのかもしれません。そうです、私たちは何者にもとらわれない風になるのです。楽しそうで何よりだけど、これただのサイクリングよね。ずいぶん走ったね。自転車でこんなに走ったの初めてかも。もうちょっとしたトレーニングじゃない。私足がパンパンなんだけど。日もだいぶ傾いてきましたね。そろそろ戻った方が。チカ、どこに行くのよ。心の赴くままに走るのがちょいワルだよ。待ってください、チカさん。わかんなかったわよ。チカさんすごいです。ねえねえ、ちょっと遊んでいこうよ。海入りたい。さすがに泳げないでしょ、水着もないんだから。って聞いてないし。冷たいね。他に人もいませんし、私たちの貸し切りですね。マキさん、そんなところに突っ立っていないで一緒に遊びましょう。ほらほら。ちょっと引っ張んないでよ。分かったから靴脱がせて。ヨハネ神秘の魔術、青き水の刃。うわぁ、冷たい。さすがは打天使ヨハネ、やりますね。では私の技は防げますか。アクアブリザード。やーはー、ちょっとセツナ、水飛ばしすぎ。はしゃいじゃって、もうちょい割るとかどうでもいい感じね。ま、いいか。もともとバカみたいな話だったし。やったわねー、このマキさんが怒ったわ。怖い。待てー。楽しいなー。みんなでこうやって。あ、そうだ、みんな喧嘩しよう。喧嘩？チカちゃんどういうこと？なんで喧嘩なんて。おお、なるほど、そういうことですね。確かにこの状況、喧嘩をするのにうってつけです。
ならなんでよ。ちょいワルといえば不良、そして不良といえば河原で喧嘩。ライバルを河原に呼び出し、精魂突き果てるまで殴り合う。言葉だけでは伝わりきらない思いを拳に込めて相手に直接叩き込むのです。そして最後はお互いの実力を認め親友、そう、誠の友と書いて親友となる。アニメや漫画でも最高に熱くなるシーンです。ああ、ちなみにシチュエーションは河原の他にも学校の屋上、グラウンド、崖、破壊されたロボットの上、精神世界などバリエーションがあります。いや、種類とか別にどうでもいいわよ。前に見た映画でね、主人公がライバルにやるじゃねえかって拳を差し出すシーンを見てすっごく感動しちゃったんだ。ライバルの方はお前もなって言って拳をコツンってするんですよね。そして二人は最強無敵のコンビとなって生まれ変わる。そうそうそう、そうなんだよ。ぶつけてるのは拳だけど心も一緒にぶつかってるっていうか。チカさん、せつなちゃん、え、何、まさかやるの？殴り合い。先ほど言ったバリエーション、もう一つあるのを忘れていました。それはここ浜辺です。ドヤ顔で何言ってるのよ。どうでもいいってば。ライバルと本気で拳を交え、言葉も常識も超えた魂の絆を結ぶ。ちょいワルを目指すならやらないわけにはいきません。そして相手はあのアクアで頭を張る高見千佳さん。これほどライバルにふさわしいお方が他にいるでしょうか。買いかぶりだよ、せつなちゃん。私はそこまで言われるほどすごくない。だけど私もやるからには負けられない。ダメだよ二人とも。本当にそこまでしないとちょいワルってなれないものなの？もし二人に何かあったら悲しむ人だってたくさんいるのに。もうちょいワルすら関係ないように感じるんだけど。ごめんね小鳥ちゃん。確かに方法はちょっと乱暴かもしれないけど、それでも逃げるわけにはいかないんだ。私がアクアがもっと高いステージに行くためにはどうしてもこの戦いにせつなちゃんとの対マンに勝たなきゃならない。だから私はやるよ。たとえこの戦いで別の何かを失うことになったとしても。見事なりその覚悟。では私も思いの丈をあなたにぶつけましょう。この拳と共に。うわあ、ちょっと、もう仕方ないわね。止めるわよ。うん、言われなくても。リトルデーモンのいさかいは主であるこのヨハネが。もう、いきなり転ばないでよ、ヨシコ。ヨシコじゃないし、転んだのもわざとじゃないし。え、重い。それより、小鳥さんたちは？二人とも、そこまでにして。小鳥さん。二人の気持ちはよくわかる。
深く理解したい、強い絆で結ばれたい。そのためには時として一線を越える覚悟を決めなければならないことも。でももう一度よく考えてほしい。他に方法はないのか。拳をぶつける以外。それ以上に心を通わせる方法はないのか。拳をぶつける以外。私は知ってるよ。傷つけ合わなくてもいい方法。相手の心、その隅々までを理解する究極の術を。究極の術。それは、それはね、こうして抱きしめ合うことだよ。抱きしめ合えば心を通わせることができる。暖かい体温も鼓動も、相手が自分と同じように一生懸命生きてるんだってわかる。小鳥ちゃん、せつなちゃん、あったかい二人の心が私の中に溶けてくるみたいだよ。そうですね。分かり合う方法なんて探せばいくらだってあったんです。もう大丈夫。もう傷つけ合わなくてもいいんだよ、せつなちゃん、ちかちゃん。落着したの？したんじゃない？はぁ、もうバカバカしい。やってらんないわ。重い。しずくもまきもいい加減どいてよ。何よその変な笑いは。マキさん、しずくさん、よしこさん、三人も私たちと心を通わせましょう。拳を使わないあったかい方法で誠の友達になろう。さあ、マキちゃん、しずくちゃん、よしこちゃん、共に新たな世界へ。わあ、怖い怖い怖い。目がギラギラしてる。人間がしていい目じゃない。よしこさん、堕天使なんでしょ、ご主人様なんでしょ。三人を正気に戻して。よしこ言うな。今のヨハネにできることはただ一つ、逃げる。ただそれのみ。なんでこんなことになるのよ。マキちゃん、親友になろう。怖がることなんて何もないよ。怖がってない。そんなことよりちょいワールは歌詞とか衣装のことはいいわけ。なんか思いついたの？親友になればライブのためのアイディアも湧いてくるよ。さあ、そろそろ鬼ごっこはおしまいにしようね。ちょい悪計画なんてやらなくたって十分悪い顔できるじゃない。もう来ないでー。